よっ。あー、なんか眩しくないですか。ねえ、俺の存在かな。輝いてますね。照明だね、完全に。今日眩しいなーって気がするんですけど、うん、あれ、これコメント習得できてないの。これできた。おはようございます。おはようございます。そうですよね。いや、今日なんかちょっと新しい人出そうかなと思ったんですけど、うん、まだもうちょっとなんかあれかな、熟そうかなと思って。ああ、まあ2、3週間熟してからの方がね、美味しくいただけるんで。でも熟しきった人を連れてくるっていう。そうだね。だいぶ熟してるけど大丈夫かな俺。はい、というこの2人のメンツでやっていこうと思います。イエーイ。じゃあとりあえずオープニングどうぞ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。そうっすね、久しぶりの久しぶり、そう、久しぶり。2ヶ月も経ちましたっけ。2ヶ月が経つんじゃない。1ヶ月は余裕で経ってるよね。あ、まあまあそうです、ね、だって4回呼ばれてなかったら1ヶ月経ってるわけでしょ。間違いないです。4回どころじゃないと思うけど、まあ、1ヶ月半とか2ヶ月半ぐらい、2ヶ月ぐらいかもしれないですね、うんうん、はい、ということで、OK。 京さんの視聴率高いですからね。視聴率高いの俺。どっちかってみんなよりちょっとだけ高いです。ほんとに慎重に比例する。そうそう、うん、そんなことあるかな。元気にしてた。元気ですけどね。貯金さん歓喜だいたい誰がコメントとか今聞いても分かりました。誕生日おめでとう。おめでとうございます。あざす。誕生日で身長何センチになったんですか。身長は、祝、1860ミリということで。はい、V50 やらせていただいてるんで。よっよっ、すごいね。なんかすごいですね。もう1860ミリ砲、巨人砲。いや、マシが消し飛ぶぐらいのなんかでかさですね。うん。カレーうどん食べないでね。今日カレー、カレーうどん食べない。多分これ白いシャツ着てるからね。ああ、なるほど。カレーうどん食べないで、ね、こんだけ抱えてたら、そうですね、うん、すすらず食うよ。真っ青と真っ白みたいなねえ感じになってますけど、青と白、うん、僕ですか。僕は1670ミリですね。1670ミリ。はい、まだ分かんないからね。いや、もう分かるでしょ。まだ分かんないからね。僕が伸びることはさすがにないんじゃないですかね。全然大丈夫。なんか足のうんぬんかんぬんとか言ってましたけど、うん、はい。髪型がナス。そうね、なんか前もナスナスいじられてたね。最近髪の毛切ったんで、あんまナス感はちょっと、うん、まあ服がちょっとナスっぽいんで、うん、ナス感あるんですけど、そうですね。どうかな、何の話しようかな。それと今日なんかあれですね、月がすごい綺麗らしいですね今日。月、ムーン、なんか、なんとかムーンみたいな、多分1年で最大級。あ、でかく見える。すごく大きく見えて、すごく輝いてる日みたいな。あ、なんかセーラームーン、いや違う、セーラームーン月に変わらないから、うん、なんだっけ、スーパームーンみたいな、よくわかんないけど、スーパームーン、なんかチャラいね。まあ、ハイパーじゃないだけまだいいかな。まだね、まだミラクルムーンの方がちょっと、うん、おシャンピーだなと。スーパームーン、そうスーパームーンっていう、お月様がでかい日。そう、でかい日らしい。しかも満月。そう、昨日が月見日和っていうか月見の日だったんでしたっけ。違いましたか、わかんないですけど。あ、そうなの。はい、で今日立て続けにまた大きくなる。今日が満月なんで。ああ、それでだね、俺ちょっと、はい、お尻の方からちょっと尻尾が今朝からそれもしかして、うん、大きくなるやつ。もう十分これ以上大きくなるんですか。大きくなるやつ、うん、いや多分今日みたいな日は、うん、海に行くと海にそのすごい月の明かりが綺麗なんで、うん、今日眩しいっていうか発光がすごいんで反射するんですよね、海に、うん、海に多分月の道が、ムーンロードが、おー
なんか素敵な、はい、ぜひ、近場に海がある人はね、夜中でも今日はなんか夜遅くになればなるほど、うん、雲が出てくるらしいんで、あの9時10時ぐらいに、9時10時に海に行くといいと、はい、海に行くと、綺麗な月の道が見れるかもしれないですね。なるほど。うちの実家の近く、まあ、錦糸町なんだけど、はい、にも海があって、はい、まあ、エーゲ海っていうラブホなんですけど、そこでも見れる。それはここ目をつめれば心の中で心の中で見える。はい、じゃあ親には言ってきますね。親には言ってきますね、うん、そうなんですよ。そして福山は結婚しましたね。え、福山結婚したの？そうですよ、結婚したんですよ。誰とだっけ？誰？なんか女と結婚したんだよね。女とまさかの。あ、そうそう、なんとか、これ吹石風って読むんだっけ。そう、これと結婚したらしいっす。うわー、マジか。え、俺、え、それいつ、今日のニュースでバンバンやり始めた。やってましたね、うずいぐらいやってましたね。あ、そう、俺今日見てないんだね、テレビ。あらあら結婚したんだ、びっくりだね、それちょっと。そう、結婚したらしい、調子乗ってますね、うん、ジュニアもね。ジュニア、うん、いや、俺違う。いや、俺かな、それ。あ、そうなんだ。すげえ、すげえ。ね、まあ、そうっすね。普通の、結構、言ったら、軽くちょっと地味めな女優さんというか。ね、あんま顔パッと出てこないですよね。なんか CM とか出てるよね。なんか、なんとかスリムみたいなやつとか。ああ、ビューティースリムみたいな。なんかそんな感じの。すげえびっくりした今。あとは結婚した有名人なんて選手さんくらい、まあ、離婚してるからねこっちはね。うん、うん、そっか。いやーね、ジュニアは本当に結婚したの？誰と？ジュニア結婚したの？え、ガチめの話それ。なんかこの間お付き合いしてます宣言はしてたよね。からの結婚ですか？からの結婚なのかな。相当結婚ですね。誰だろう、誰と結婚したんだろう。いや、これ勝手に誰かが書いただけでしてないんじゃないの、もしかしたら。あ、詐欺ですか。うん、そう、ユニクロの CM だ、岸和でなんとかスリム。うん、いや、なかなかそうテレビ見てないんで分かんないんですけどね、うん、なんかお母さんあったかな。ほんまに一般女性。へえもうじゃあ芸能関係とかじゃなくてもう普通の女性とってこと。あ、本当に結婚したんだ。なんか同じ日になんか報道されるってなんか微妙な感じだね。結婚できないと言われ続けた千原ジュニアがついに結婚するという、うん、なるほどなるほどいいっすね、なんかそういう芸能人が結婚したみたいな話題ね。うん、なんかね、なんかとあるね、ジャニーズの人がなんか同棲してたみたいな、そういう記事よりはもう本当にガチで結婚してもらった方がね、うん、その方が全然嬉しいですね、うん、ね、へえ。京さんはいつですか？結婚？はい。誰かしてくれる？逆に。まあ、そこからですね。うん。何歳くらいにしたいですか？何歳くらい、はい、まあめでたく今年、ね、早いっすね、結構31になったから、はい、何歳くらいって言われるとまあ男だしそんな焦ってないけど、まあ40前には30代のうちに結婚できればいいかなぐらいだと思うけど。まあそうですよね、うん、ただ結婚してる人がさ、結婚ってめっちゃいいよっていうことを言わないじゃんね。そうっすね、うん、なんかあそこの定食がうまかったからご飯食べに行ってみなとか言って言われたら、あ、うまいんだったら行こうかなと思うけど、はい、今結婚してる人からめっちゃそういうね、結婚いいからいいからみたいなのないから、ちょっとなんか、うん、奥手になってしまうところはあるよね、正直。まあ、そうそう、かのリンカーも結婚する前に友人にどこに行くんだいって言われたら墓場だよって言ってた。かのリンカーも、はい、まあ、かのリンカーがそういうぐらい、うん、まあファイナルエンドなのか。なるほどなるほど。まあまあそのうちね、誰かしてください、はい、僕はですね、あと100年は再婚しないじゃないですかね。100年はしない
ちょっと130ぐらいでする予定だもんね。130ぐらいでしようかな。100年後しか、100年後128ですね。128? 128です。130じゃなかった。てか思い出した話していい？はい。あの、まず、服どこで買う？服ですか？どこでも。通販タイプ？通販の。店舗タイプ？あ、でもできれば店舗がいいですけど。できれば店舗だよね。はい。っていうのも、サイズ感わかんなくない？わかんないです。で、俺もうびっくりするんだけどさ、はい、まあ、でかいですから、はい、絶対通販では買いたくないわけですよ。まあ、しくじりそうっすよね、うん。L サイズ頼んでんのに、なんか、L サイズなんだけど、なんか M 寄りのが来て、袖短いとか、いろいろあるから、俺店舗型なんだけど、はい、もうなんか最近のさ、デニムとか細細じゃん。そうですね、確かに。で、俺細いんだけど、はい、身長あるから、割と骨格があるのね。はい、だからウエストが太いわけよ。はいはいはい。ってなってくると、ウエストに合わせると、ダボダボすぎたりとか。はいはいはい。で、無理して、ウエスト合わせないと、細い、はい、履けないみたいな、トラウマがあって。はいはい、現象ですね、それ。あれですね。だから絶対、その、試着してから、まあ買うんだけど、はい、もう店員さんに、これちょっと、大きかったんで、これのワンサイズ小さいのお願いしますみたいな。はい。そしたら多分2つぐらい小さいの持ってきたのかな、うんうん、もうすっごいタイトなジーンズ、はい、もうギリギリねじ込むみたいな、ボアみたいな、もうボア、本当にボア、タイトなジーンズ、タイトなジーンズにねじ込む、うん、で一応ねじ込みますよね、はい、そしたらくるぶしこんにちはするでしょ、はい、でかすぎて、もうそうだし、でこの間これじゃないんだけど、はい、白シャツを買いに行ったわけよ、はいはいはい、うん、そしたらまあ店パーッと入って、まあいつも行ってる店だから、はい、まあ値段こんぐらいかなって、白シャツって大体安くて5000じゃん。まあそうですね、そうですね。で、高いと、まあ1万3000とか1万5000とか、うん。で、俺その頭でお店入ってるからね。はい。で、ちょっと白シャツ探してるん、なんか店員さんが声かけてたから、はい、白シャツ探してるんですけど、つったら、あ、わかりました。じゃあちょっとある程度持ってきます。はいはいはい。で、3個ぐらい来て、はい。あ、これちょっと肩が、とか、はい。これちょっと袖が、とか。はいはいはい。で、3着目にやっと、あ、これいいかもしんねえと思って、はい。ね。で、まあ別に何も考えずに、じゃあレジ行って会計。はい。びっくりしたけども。はい。25,920円。おぉ！ケジの分ですかね。これどうする？13,000円ぐらいだと思ってて、25,920円。これすげえ細かいのは衝撃的すぎて覚えてるんだけど。っつって。まあ。そうっすね。で俺何食わぬ顔でさ、もうこんな25,920円でひるんでらんないと思って。ひるんでらんない。で、もうその会計見た瞬間に、はい、走馬灯のように、はい、その試着してる時に店員さんが横で言ってるのが全部イライラしてきて、はいはいはい、その生地ロサンゼルスの、生地屋さんが、はい、作ってるやつなんですとか、なるほど。それ先週入ったばっかりなんですとか、はいはいはい、それ最後の一点なんですとか、はいはい、それ会うの多分お客さんのサイズだとそれしかないですねとか、はい、すごい言われたの走馬灯のようにイライラしてきて、はい、もう俺別に1万3000ぐらい の,、はい、LA じゃなくてなんかお茶の水のその辺の生地屋さんでいいからみたいな気持ちになって、はい、でそのシャツね、はい、昨日着てったわけですよ店に。買ったんですね、はい、買ったよ、昨日着てったわけですよ店に、はいはい、開始どんぐらいだろう、30分ぐらいかな、はい、タンレを開けた瞬間にこぼすっていうね、シャツに。なかなか、いやちょっとなかなかイラついたわ、あれは昨日はちょっと。でも洗ったんですか、ちゃんと。まあ、取れました？いやいや、一応おしぼりで対処したけども、はい、酒って結構、まあ、タンレだったからまだ全然いいけど、はい。うん、まあ、ね、醤油とかじゃなくてよかったですね。いやもう本当一日イライラしたわけのタイトなジーンズ。ねじ込む。ねじ込み、白いシャツ、25,920円。戦うバディ。うん、戦うバディ。本当に引きずりましたよなと思ったら、ね、いやー買い物大変なのよ本当に。2人は服買うのに値段決めデザイン決め、まあ両方見ますよね。デザインがすごい良くても、うん、あ、気違いみたいに値段高かったらちょっとうんってなりますし、うん、まあ中間ぐらいですかね。まあね、うん、はい、ということでじゃあちょっと
昔のボアは可愛かったということで CM どうぞ。イエイ。いやマジらしい。何だ。いやマジマジ。仕事してるから。経験者大募集。こんな俺やけど絶対絶対お前を幸せにするから。運命の人と出会うならイオンインク。めっちゃイオンインク。イオンインク。はい、後半戦です。イエイ。なんか話のネタありましたかね。話のネタね、これ、飲んだことあります？マックスコーヒーね。マックスコーヒー、まあ結構メジャーですけど、これ昔ね、あれね、アップリしてくれたっていう、はい、あ、こっちかな、うん、これ、うん、これ、飲んだことありますかね、みんな。甘いやつ。甘すぎるねえ。結構俺の中学の時の考え方ぐらい甘いやつ。いや本当に、うん、相当甘かったですね。めっちゃ甘かったからね。角砂糖以下ですよ、うん、いやすごい甘くて。これ昔限定あったの知ってる？え、どういうことですか？これ昔マックスコーヒーっていうのは、はい、俺の情報どこまで合ってるかどうか分かんないからあれなんだけど、はいはいはい、でも合ってると思うんだけど、あの千葉県でしか売ってなかったの昔。あのジョージアの確か千葉工場かなんかでしか生産してなくて、はい、あの千葉県じゃないと売ってなくて。豆知識だな。はい。でそれがまあ噂とか口コミで広がって、はい、一応全国区になったんじゃないかっていう。千葉の人はもう考え方が甘い。千葉の人は多分考え方が甘い。それは分かんないけども。うん、だからね、限定。そうだから千葉に近い錦糸町とかも、はい、あの昔はなかったの。千葉県にしか昔はなかったの。なるほどなるほど、うん、マックスコーヒーね。いやもう久々に飲んでみたらめちゃくちゃ甘くなって、あ、セラツキャッツアイで有名になった。へえ、なるほど。ドラマはね、流行りを生み出しますからね、セラツキャッツアイね。うん。逆に僕ブラックあんまり飲まない。飲まないですね。なんか眠気覚ましにブラックコーヒーとか、うん、すごいなかなかないですね。俺逆になんかブラックしか飲まないんだけどね。黒くなりませんか？黒くなる。腹が、それともなんか外見が。うん、あ、もうそう。いやー豆知識でしたね。ちょっと使えますこれ、うんうん、そう。なんか精一杯引っ張り出したネタだったんだけど。マックスコーヒーね。マックスコーヒー。そこから広がると、まあ、これ以上なんか引っ張りようがない。なんかある。なんかあるすごいね、すげえ首横振ってもうキャッチャーみたいな振り方してる。バッテリーみたいな。なんかみんなネタないの？今日こんなことあったよ、この話聞きたいみたいな。この話聞きたいね。トリビア知ってる？ない。トリビア。え、口だけ赤い。僕いつもなんですよ。口が赤いで有名ですからね。赤いルージュで。マスカッツ、エビスマスカッツですか？マスカッツ、ね、復活しますね、エビスマスカッツね。復活するっていうか、休止してたん？そうっすね。まあ、いや、一回終わったんじゃなかったっけ。あ、テレビ自体が終わったってこと？終わってて、あの、おぎやはぎのやつでしょ。そうっす、そうっす、うん、で、エビスマスカッツが復活して、うん、で、今僕の友達からエビスマスカッツが復活したよって言われて、うん、これから新メンバーでやってパッて見たら元カノがいて、なんかちょっと気まずくなったって。わあ、なかなかの元カノがテレビ出る。気まずいな、うん、結構気づいた人はすぐ気づきましたけど、わあってね、あれと思って、これこの人って。そう、マスカッツねえ、見たい。もう、ん、何曜日だっけ、忘れたけど。
録画しないとね。うん、あと茜ホタルとかですかね。古い出るらしいですよ。あ、本当に、はい、新メンバーで。え、古くない？茜ホタルってあの結構何年、10年、何十年前の。え、でもなんか普通に今でも可愛いです、見た感じ。あ、本当に。パワープロ振ってきてるけど、パワープロ好きキャラなの？いや、僕パワープロそんな好きじゃないですよ。あ、そうなの。はい、そこまで打たないですね、うん、共演したらこの仕事辞めることなんですよ。この頃映画見ましたよ、テッド2。あ、もう映画館でうってなりながら、もう二日になりながら、もう一人だけすげえ酒臭いんですよ、映画館で。すげえ一人だけ酒臭い、なんか真剣にいましたね。え、でもそれいいんじゃない、なんか臨場感出て。だテッドだって酒飲んだりするでしょ。いや、もう酒とかも草とかずっと食ってるんですけど、うん、そんなん見ながらもうベロベロじゃないですか、うん、回るんすよね。こっちは酒飲んでる気分になって、あ、これあかんやつかもしれないって。でもなんかいいじゃん、映画館でさ、今水にバシャーンって入るシーンだと水がふわーって飛んできたりみたいな。あー、 4D のやつですね、みたいな感じで、はい、テッドが酒飲んだ瞬間になんか酒臭さが、あ、これ演出なのかなみたいな。常日頃もう1から10まで酒臭い感じですね。映画ね、アンフィアですか。いや、僕アンフィア見てないんですよね。うん、篠原涼子は好きだけど、一番最初に買った CD が、あの、愛しさと切なさと心強さとっていう、時代を感じるかもしれませんけど、ストリートファイターですね。ストリートファイター映画版のね、はい、あのオープニングだったかエンディングだったか、昔のこの縦に長い CD の時ね。はい、買いましたね、うん、映画同伴。僕ボルト見たいんで、誰か映画同伴してください。ボルト、はい、ナルトの映画のやつですね、見たいんですけど、ね、なかなか。終わったくない？いや、なんか早い時間はやってるっていう話だけど、うん、あ、そうなの。もう結構上映されて長いこと経ってる。うん、なかなかあれらしいですね。まあまあ最悪、まあ DVD になってからね、ネットでそうっすね、レンタルしに行けばいいっすね。結末編だいぶ良くなりましたよ。ひどかったですけどね、今は見える、見たくないものが。初めて買った CD、僕スピードでしたね。スピード何？果てしない。あ、ホワイトラブ。はい、が初めてのやつ。まあだいぶ違ったと思うけど、ね、なんか応援団みたいな感じ。応援団みたいな。え、でもこんな感じ。ああ、そうですね、そんな感じの、うん、そうですね、それ、うん、か、まあ、もしかみんなマックスとかあるんですか。マックスね、スピードマックス、アムロ、モームスとかじゃないですか、みんな、うん、この僕らっていうか、ここら辺はとか、うん、だ、鈴木亜美とかね。ああ、Thank you for everybody。唯一、行ったコンサートが、はい、あの2つあって、唯一じゃなかったけども、はい、鈴木亜美行きましたよ、中学生の時に。その当時 の、 あの友達と。切ない話。切ない話。これ多分結膜炎と離婚どっちが辛かったって話なのかな。全然結膜炎の方が辛かったですよ。結膜炎の方が辛い。結膜炎の方が辛かったですね。ライブですか。まあ、それ長い間できたら行きますよ。俺初めて行ったそのライブというかコンサートが加山雄三だったからね。加山雄三、うん、渋いっすね。なんか地元の小学生が何人か招待されるみたいな感じで、強引に雄三の力で、雄三の力、雄三の力で見させられるっていう。今ライブ行くほど好きなグループないの？今行きたいとはなかなか。なんか勢いで行ったら3代目とか行ってみたいけどね。ほんとマイナーなバンドとか、バンドっていうかなんかユニットのやつとかに行きたいですね、うん、あ、まだみんなには知れてない。まあそこまで知られてないマイナーなけれども気合入ってる、そう感じの行きたいですね。地下ドルみたいな感じの、うんうん、あ、アイドル行きたい。アイドル、まあアイドルっていうかなんか僕が好きななんかキュールっていうグループがいるんですけど、うん、それが全然知られてない、うん、まあ、ちょっとまだマイナー、マイナーというか秋葉原では火がつき始めてるけどもみたいな、まあ、そんな感じの、うん、はい、グループがいるんですけど、キュール、はい、
そこのグループの人にちょっと僕もう恋焦がれちゃって、うん、もう見に行きたいなと。でもこの前ちょうど池袋でやっててインストが行こうと思ったんですけど、結膜がひどくて、うん、いやこんな顔見せれないと思って行かなかったです結構乙女出たね。乙女出ちゃいました、うん、すげえな、キュール、初めて聞いたけど。そうですね、まあ検索したら出ると思うんで、うん、みんなも見てください。なんでニコニコしてるの？いや知ってるじゃん、もしかしたらキュール。わかる？いや、わかんない。ああ、わかんないか。ちょっと気になった。ワンオクって何でしょう？ワンオク、ワンオクロック。おう、なるほど。その今日でやつ。そんな、そんななんかキャバクラトークされても。ワンオクロックキャバ。え、行った？行ってないでしょ。どうなんですかね。まあ、芸能人も人間ですからね。ファニー一緒に行こう。いや、まあ仕事中だからね。ファニーってバーだっけ？バーですね。いや、そうだな。なんかないかな。芸能人のキャバ情報を割と聞きたくない。どうすかね。え、いるでしょ完全に。なんかバーとかにもよく現れるみたいですけど。うん、今日だって出勤する途中にあれ見たよ、ピスタチオの。あ、最近よく出るらしいですね。なんか荒れてるらしいですね。左側っていうか、なんかもう元ホストだった方はいはいはい、うん、最近よく歌舞伎町に出没するっていう噂ですからね、うん、なんかすごいちっちゃいね、あの人ね。へえ、いや、さ、京さんだからじゃなくてですか。あ、そういうこともうほぼくるぶしぐらいだったけどそんなことあるそんなことある。歩いてる風圧で吹き飛ぶじゃないですかはい、ということで、もう1分前でしたけど。わー、カップラーメン食いたかったのに3分は待ってくれません。おわー、うん、はい、ということでね、うん、まあ、ちょっと安定しすぎて、ちょっと緩い感じでやっちゃいましたけど。そうだね、なんかちょっと喋るデータ持ってこようか、俺気合い入れてちょっと次回、ね、バチバチ滑んないやつとかね、期待したいところです、うん、じゃあ、ご視聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。次回カレーの話をします。お、ソニーですかね。どっちかなソニー古いな。カレー飲んないですかね。うん、それともそのおっとっと終わるぜ相方のうん、おっとっと終わるぜ。ぶっている感覚に投げかけるすべもなく、たまり込んだことにすがる何回目の錯覚だ、笑っていたろう、さっきまで伝い込んだため番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。君がいる世界を